どうもサボリです。パフェシリーズ最後の試脚、今回は丸ごとメロンパフェに挑戦します。素材はこれだ。早速やってみたいと思います。ちょっとアイスだけちょっとしまっとこう。キウイフルーツからサクッ。ちょっと腐りかけてます。早く食べなきゃ腐っちゃいます。輪切りにしますね。輪切りで。こう皮むけるのか。ちょっとリンゴ風にあしらう。皮はね、剥くよりね、切った方が早いですね。そしてバナナたち、腐りかけのバナナ。今ね、部屋が暑くてね、あれですね、結露になってます。まだ腐ってません。ちょうどいいな、バナナちょうどいい。よし、次はメロンです。よいしょ。半分に切ります。こうかな、こうなのか、こうかな。上の部分と下の部分サクッ、パカッ。よし、今回はね、半分だけ。さすがにね、丸ごとは使いません。半分だけ。しまう。こんなにも食べれないよ。一人でこんなに食べれません。種をくり抜きます。熟してる。これスープもったいないか。スープ飲む？これを器代わりですよ。丸ごと器代わり。たっぷりのスープ。これなんか使いたいね。パフェはスピード勝負です。今回はね、奮発してレディーボーデン。もうちょっと溶け気味だ。早くも溶けてるぞこれ。全然足りん。あれも必要だ。やっぱりね、フレークで持ってあげなきゃダメだ。暑いんだけど30度超えてるよ。トリプルか。よし、ちょっとスピード勝負。アイス溶ける。ちょっと冷蔵庫入れとこう。なんだ、こんな暑いのか今日は。そこにフルーツたちを皮ついてる。なんかおかしい。
そして時間がない、ホイップでお、あとはいちごジャム、いちごソースをあとはチョコレートソースはバナナ、あるいはおっと、これぐらいでいい。できた。見えてる？ちょっと角度悪かったか。完璧です。できました。いただきます。この溶けてる、そしてメロンもすくってあげる。ほう、メロンとアイスとクリーム、おお、このねスープっていうの、このスープ、アイスと溶け合って美味しい。ああ、お、コーンフレークのね、やっぱ食感もいい。パフェにはねコーンフレーク必要です。ちょっとね、これスプーンちっちゃい、デカスプーンで食う。そしてね、これバナナとクリーム、チョコ、メロン、アイス、もうぐちゃぐちゃでいいんですよ。ああ、ちょっとねメロン食った後バナナ落ちるね、やっぱり。メロンはね、いやバナナはちょっといやそうでもない。これたっぷり、贅沢すぎるだろこれ。すごいなこれは。これだけでお腹いっぱいになる。ちょっとアイスね、アイスを上に溶けるから、避難して土手から食べていきます。このスープと一緒に。キウイフルーツ忘れてました。キウイフルーツの存在を忘れてました。少しですね、キウイフルーツの酸味、全部今まで甘いんですよ。すごい甘い素材にキウイフルーツの酸味、これはねいいアクセントになりました。アイスとメロンとこの果汁、この溶けたドロドロ具合、丸ごとメロン食べた方はたくさんいると思うんですよ。けど丸ごとパフェ、
これはね珍しいんじゃないですか。これはね珍しいと思いますよ。一生に一度ですよこれ。一生に一度だなこれは。うん。ああ、ごちそうさん、お腹いっぱいになった。以上、丸ごとメロンパフェでした。ありがとうございました。お腹いっぱい。さすがにパフェシリーズこれ以上ないだろう。